はい、どうも、クラウドです。今回はね、続きやってきます。で、目的地はね、ナイアガラの滝目指していきますんで、よろしくお願いします。では行ってみましょう。でね、録画開始する前にね、プレイヤーに絡まれましたね。めんどくさいからずーっと無視したらいなくなっちゃいましたね。まあ、無視するのは本当はね、忍びないんですけどね。ちょっとね、僕が撮影している時に絡まれるとめんどくさいんで、しばらく無視しました。でね、距離がね、118キロあるんで、結構長い工程なんでね、スピード出し目で行きますんで。このルートはね、景色的にはね、森が続きます。森っていうか、まあそういう木がね、生い茂ってるところが続きますね。結構テクニカルなコースで、シフトチェンジがね、激しいですよね。もうなんかマップ上のルートの案内が消えているぞ。復活した。これは単純にずっと、ね、外側の道を走らないんですよ。目的地がナイアガラだから。最短距離ですよね、そこに行くまでの。本来であれば一般道だけで行くべきなんでしょうけどね。
みたかったね。特に何も喋ることがないですけど。なかなかテクニカルっす。このコースはね、何回か走ってるからあれなんですけどね。本当ね、テクニカルですよ。難しいですよ。ゲームパッドでやってた頃、もうガードレールに刺さりにくいですけどね。近いけど取りに行けないね。多分川の中。常に片手運転です。片手運転です。マニュアル乗りならわかる片手運転です。しかも巻きで行かなきゃいけないから片手運転です。
一般車席止めてなんかやってましたね。バイクか。このルート比較的ね、プレイヤーと遭遇しやすいんですよ。テクニカルで高速ストレートも多いんでね。カットバスになったし、パドルシフトでやった方がいいんですけどね。ほらぶつかっちゃう。戻りが悪い。なんかね、前にもちょっと話したんですけど、ハンドルの戻り、自分で戻ろうとする、ね、能力がね、ほとんどないんでね、自分でハンドルを合わせないといけないんで、それがね、お釣りもらったり、コーナリング中もね、姿勢の制御がね、安定しない原因ですね。戻らないんだもん、ハンドルが。真ん中に戻ろうとする力が働かないですから。ハンドルの戻りが悪いで、本当は両手でやった方がいいんですけどね。両手でやるとね、シフト操作がね、おろすかいになっちゃうんですよね。だからパドルシフト使えって話なんですけど。サーキットじゃないんでね、なるべくなら普通のシフトで進みたいわけですよ。鹿だ、鹿。クラッチがなんかやっぱちょっとな、まだ調整でいるかなぐらい。ここは両手で3速固定でいくか。
熊。基本的にね、5、6って高速道路じゃないと使わないですよね。ゆっくり走るときだったらあれだけど。これギア比いじれんだっけかな。ギア比いじっちゃうと確かに他の車両にも設定されちゃうからダメだったか。また誰かセキュリティ鳴らしてんだ。雨で鳴ってんのかわかんないけど、本当に。なんだよ。峠道行かせんの？こういう道俺好きじゃねえんです。こういろは坂的なね、あれ好きじゃない。初めて走る。正面衝突して。ダメだ、初めて走るからね、わかんない。一般車の情報もわかんない。こういうね、道ね、テストドライバーに見てっていうのがあるんですけどね、やっぱ苦手なんですよね、こういう道。特に一般車がいるから。
やべえ、クラッチの足が痛え。常にクラッチ待機だから痛え足首が。戻んね、ハンドルが。光っちゃった。約半分ぐらい走ったか。すげえ、クラッチ待機つれ。なんかもう道が光っちゃって見えないもんな。なんでこんな光ってんの。HDR 聞いてねえべ。また変な設定になっちゃったのかな。白飛びしちゃうもん。
に扱いきれない速度域だったら320キロとか。おお、死んだ。HQ がいろいろやばい感じに新しくなってるらしいぜ。こいつなんだか戻るのは久しぶりな気がするな。早いとこ様子を見てみようぜ。俺の私物ってまだ残ってるの？もうなんだよ。おい、危ねえ危ねえ危ねえ。これ34キロ。いいペースか。これはね、普通のね、100キロとかの速度でやってたらとんでもなく時間かかっちゃいますよ。平均200キロ出ました。時間単位に走れれば。走れてないよ。200キロぐらい平均出してたらもうついてるはずですね。
やっだいぶ時間短縮できたな。当たっちゃって。アテニア常習犯です。だいぶ沈黙してますけどね。こんなもんですよ、ドライブっていうのは。しかも自分の車じゃ絶対出ない速度域で走ってますからね。なんだろうな。150キロ以上、255キロ以上はね、未知の世界なんで、実際にこのスピード感で見えてるのかは分かりません。曲がんね。高速道路降りる。一般道か。いや、まだ高速か。インターチェンジか。いや、一般道か。一般道はちょっと速度域が落ちちゃうな。
高速に入れちまったけど、必要あるか。もうすぐゴールです。ナイアガラの滝までもうすぐです。ゴールですね。ということでね、ナイアガラの滝見ますか。あ、こっち。いや、落ち。これ落ちちゃうって。本当にもう難しいな、ホーバークラフトは。落ちてしまった。しょうがない。ホーバークラフトはパッドでやるか。レベル上がってしまった。はい、ナイアガラの滝です。こんな感じですかね。実際のね、ナイアガラの滝とは全然違うわけですよ。大きさが。がっかりするほど、小さいですね。そういうことでね、目的地に着きましたので、終わりにしたいと思います。じゃあ、ご視聴ありがとうございました。